皆さんこんにちは。今日はアルファ君に不幸が起きたことを報告します。食事を取るため某ファミリーレストランの駐車場に停める際、見事庭止めを通過してコンクリートの壁の角に軽く衝突。ご覧の通りのありさまです。テールレンズは見事に割れて、バンパーも広い範囲に塗装が削れるほどの傷がつきました。幸い、アルファ君のテールレンズは前面が透明なので、破損状態が目立たず、修理するまでの間、恥ずかしい思いをすることはありません。ラッキーでした。バンパーの傷は完全に削れているので、コンパウンドでは取れないと思いますが、後から挑戦してみます。本当にラッキーだったのは、リアゲートには一切の損傷がなかったことです。ここまで損傷が及ぶと修理代が一気に跳ね上がること間違いなしです。バンパーの取り付け部分のチリも見た目大丈夫そうです。トヨタさん、丈夫な車作ってくれてありがとうございます。早速帰宅。とりあえず割れてしまったテールレンズに水が侵入しないように塞ぐことにしました。テールレンズがバカ高いので、いっそのこと車両保険で修理をしようと、先ほど保険会社に電話をして契約の確認をしたところ、おじさんがかけている車両保険は自損事故でも使えますが、車両保険の使用時の面積額を初回2回目ともに10万円の設定をしていたので、今回車両保険を使うのは諦めました。今回車両保険を使うと10万払った上に3等級落ちて、元の等級に下がるまでに3年、なおかつ3年間で20万円ほど高くなります。そもそもおじさんは自損事故でぶつけることは想定してないので、面積ゼロの設定はしません。しかし今回このようなことになり、かなりへこんでいます。テールレンズの補修は、先ほどホームセンターで買ってきた透明なテープ、とりあえずヤフオクで安い中古品が見つかるまではこれでいきます。純正品のレンズもそこそこするので、この機会に LED のテールレンズに変えるのもいいと思い、スマホで楽しそうに探しているおじさんを、隣にいた妻は冷ややかな視線でおじさんを見つめていました。おじさんの作戦通り、透明なテープはすごく馴染んで、こうしてみると何もなかったように綺麗に補修できました。あとはバンパーの傷がコンパウンドで綺麗に消えてくれれば、車検までこのまま乗っていても大丈夫そうですね。次はバンパーの傷をコンパウンドで擦ってみます。多分消えることはないと思いますが、消える傷なら消せるだけ消しておけば、塗装するにしても傷の範囲が小さい方が安く済むので、やってみます。今使っているのはおじさん愛用のソフト99極細液体ワックス成分入りのコンパウンド。この商品は傷も消えて、ついでにワックス効果もあるので重宝しています。いかがでしょうか。上の部分はかなり消えました。下の傷はやはり深いようなので、次回タッチペンで補修したいと思います。いろいろやってダメならプロにお任せですね。今回は衝突時の速度が非常に遅かったため、バンパーの破損もなく済んで良かったです。ということで、次回は自分で傷部分の塗装をしてみます。それでは今日はこの辺でまたね。